農業の対応と収納支援の、事業について説明したいと思いますが、今回はパワーポイントの方を用意していません。水色の封筒をですね、渡してあると思いますので、こちらの中の資料をですね、ご覧いただきながら説明したいと思います。では最初にですね、日の丸くんの茨城町まるごとエンジョイガイドという方にカラフルな、チラシがパンフレットが入っていると思います。こちらをご覧いただきたいと思います。これです。こちらです。よろしいですか。茨城町、どんなところだということで、知らない方もいらっしゃると思います。このパンフレット一番後ろ向きいただきたいと思います。右